字でもお金使わないべだよね、使わないんですよ。使い道がないんですよ。ブランド物ガーって買おうとかって思わないじゃんか。私ほど服とか買ってない女も珍しいんじゃないかぐらいに。でも前回あのなんだっけ岡田君だっけ、うん、来た時金ならちっとあるぞって発言してたやん。岡田買えんじゃない？いけそう。高価な買い物。もうすごいな。それで岡田買っちゃえ。中華だったらね、中岡田いくらかな。岡田ったらね。経費で落とせっかな。領収書が出ねえよ。岡田レコーディングには必要な人だって言えば。いや結構です。大丈夫？うん。そんなねテレビ見てる良い子のみんなに悪影響なことはね。そうや、人を買うだなんて愛を買うだなんてね。なあ。